今日はこんな感じの、正方形の底から編む麻紐のバッグ、こういう持ち手のついたものを編んでみようと思います。使うのはこのコクヨの麻紐、これは白い色のタイプになります。これとあとこの、セリアで見つけた海のキラキラっていう、段染めのこういう編み地になるような糸、これは細いタイプの糸なので、これを合わせて、2本一緒に編んでいこうと思っています。で、使うかぎ針は、10号で6ミリのものを使って編んでいきます。では早速編んでいきます。麻紐とこの段染め糸を2本合わせて持って、糸端側を指に2回巻きます。そして、糸玉側を左手の人差し指にかけて、かぎ針を使って輪の中にかぎ針を入れてから、糸をかけて手前に引き出し、1回糸をかけて引き抜きます。そうしたらこの輪の中に、細編みを4回編み入れるんですが、その細編みの間に鎖編みをそれぞれ2回ずつ入れながら1段目を編みます。まず最初に立ち上がりの鎖を1目編みます。そして輪の中からかぎ針を入れて、糸をかけて手前に引き出して、もう一度糸をかけて引き抜いて細編みを1目編みます。次に鎖編みを2回編みます。次に、もう一度細編みを輪の中に編み入れます。鎖編みを2回編みます。細編みを輪の中に編み入れます。鎖編みを2回編みます。細編みを輪の中に編み入れます。この段階で一旦輪を引き締めておきます。糸端側をキュッと引っ張ると、反応した糸が2本あるので、これをまず引っ張って輪を縮めます。その後糸端を引っ張ると2本の糸がきれいに縮まります。で、今細編みをしたところで終わっているので、このあと鎖編みを2回編んでから、最初の細編みの頭、ちょっと2本取りだと分かりにくいんですけど、これは立ち上がりの目なので、ここが足がついている、これが細編みです。でここに引き抜き編みをします。この最初の1段目が正しく編めていれば、あとは、結構単純な編み方なので、この1段目だけ拾う目とか、目の数とか間違えないように丁寧に編んでください。では2段目を編みます。立ち上がりの鎖を1目編んでから、今引き抜き編みをしたこの目、ここに細編みを1目編みます。そして角のところの編み方ですが、この鎖2目でできた輪の中にかぎ針を入れて細編みを1回編みます。そして鎖編みを2回編んでから、同じ輪の中、ここにですね、もう一度細編みを編みます。角はこうやって編んでいきます。でちょっと分かりにくいんですが、次これが細編みで、その頭はこれですので、ここに細編みを1回すると、また次鎖編み2目で作った輪になるので、この輪の中に細編みを1回、鎖編みを2回、もう一度細編みを1回編み入れます。すると
また次細編みが出てくるので、この細編みの頭を拾って細編みをします。するとまたここに角の鎖編み2目で作った輪が出てくるので、ここで細編みを1回、鎖編みを2回で、同じところにもう一度細編みを1回編みます。次また細編みが出てくるので、この細編みの上に細編みを1回、最後また角の鎖編みでできた輪になっているので、ここに細編みを1回、鎖編みを2回、同じところにもう一度細編みを1回編み入れます。これで1周回ってきたので、最初の細編みの頭、ここに引き抜き編みをします。これで2段目完成です。こんな感じで正方形を編むときは、角に鎖編みを2目入れて、ここに細編み1回、鎖編み2回、細編み1回っていう風に編んでいくと、どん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 大きな正方形になっていきます。3段目を編んでみます。立ち上がりの鎖を1目、ここは細編みなので細編みの上には細編みです。次も細編みなのでここも細編み、そうするとその次には鎖編み2目でできた輪になっている角が来るので、ここに細編みを1回、鎖編みを2回、同じところに細編みを1回編みます。そうすると次は細編みなので細編みの上には細編み、細編みの上には細編み、細編みの上には細編みです。今3段目で角と角の間は3目、細編みが、3回あって、その横に角がある形になってます。また角が来たので細編み、鎖編みが2回、細編みをもう1回、また細編みが続くので細編みの上には細編みを編みます。角の鎖でできた輪の中には細編みを1回、鎖編みを2回、細編みを1回です。細編みの上には細編み、鎖編み2目でできた輪のところは細編み1回、鎖編み2回、細編みを1回で、この段気をつけていただきたいのがここです。これが先ほどの段の最後の目になりますので、ここを忘れずに細編みをしてから引き抜き編みをします。これで3段目が編めました。4段目編んでみます。立ち上がりに鎖を1目編んで、先ほど引き抜き編みをしたところに細編みで、細編みの上には細編み、また細編みで、角が来たので輪の中に細編みを1回、鎖編みを2回、同じところに細編みを1回編みます。で、次また細編みになるので、まっすぐのところは細編みでまっすぐ進んでいく、1目に対して1回ずつ編みます。はい、角に来たら輪の中に細編みを1回、
回、鎖編みを2回、細編みを1回です。まっすぐのところ辺の部分はすべて細編みを1回ずつ編みます。角まで来たら輪の中に細編みを1回、鎖編みを2回、同じ輪の中に細編みを1回編みます。そしてまた、辺の部分になるので、ここには細編みの上に細編みを1回ずつ編んでいきます。また角に来たので輪の中に細編みを1回、鎖編みを2回、同じところに細編みを1回。そして今度また見落とさないように、ここに細編み2つあるので、これを両方とも細編みをしてから引き抜き編みをします。こんな感じで、この編み方で、好きな大きさになるまで正方形をどんどん大きくしていきます。10段編んでこんな感じの正方形の底ができたので、サイドを編んでいこうと思います。編み方はすべての目に対して1目ずつ細編みを編んでいくだけです。立ち上がり鎖を1目編んでから1目に対して1回ずつ細編みをして1周ぐるっと編んでいきます。角のところまで来ました。ここは鎖が2目あります。でこれも、鎖1目を1目と数えて、ここに細編みを2回編み入れます。で間の鎖編みをこの段はしないで、このまま2回細編みを編んだら次の目にまた細編みで進んでいきます。もう一回角のとこまで来たので、この鎖2目でできた輪の中に細編みを2回編んで、また次の細編みの頭鎖を拾って細編みをしていきます。
このまま一周ぐるっと編んでいきます。一周編んできて、最後の目に細編みをしたら、最初の細編みの頭に引き抜いて、これで底とサイドの境目は編めました。ちょっとだけこんな感じで立ち上がっています。あとはここからは増し目なしで一目に対して1回ずつ細編みを、ひたすら編んでいきます。希望のバッグの大きさになるまでずっと細編みです。特に増し目をしたりはしていないです。正方形の底の場合は、出来上がると結構大きくなります。この幅っていうよりはここからこうギュッて上がっていくので 1.5 倍ぐらいの横幅になるようなイメージかと思います。で、角のところはさっき細編みを2目入れてるんですけど、この一つ一つの細編みに対して1回ずつ細編みを編むだけで大丈夫です。これで自然と立ち上がっていって、サイドになっていきます。ではこのまま細編みで何段か編んでいってみたいと思います。増し目なしで18段側面を編んで、こんなぐらいの大きさになりました。で、そろそろ持ち手をつけようかなと思っています。で、今回の持ち手は、真ん中に少し土台となる部分を編んでから、横からこうぐるっとここ持ち手をつけながら編んでいくっていう編み方をやりたいと思います。で、まずこの段階で1回ここの糸を切っちゃいます。後でまたここから編み始めるので特に引き抜いたりしないでそのままにしておいてください。では持ち手をつける位置を決めたいと思います。ここが遮光している場合、もちろんまっすぐ立ち上がって編めればここからここを真ん中にすればいいんですけど、遮光している場合はこう半分に折って、まず一番、サイドの部分、そこから合わせてぴったりのところでサイドを決めちゃいます。とりあえずこの辺かなというところに印をつけておきます。そしてこれが合ってるかどうか一旦目を数えます。目数はちょうど真ん中半分になってたのでここで大丈夫です。そうしたら、どの辺に持ち手をつけたいかなっていうのを考えて、この角から上がってきたあたりから持ち手が出るといいかなと思うんですね。で、ちょっと遮光しているのもあるので、まあ、大体の位置をちょっとここでこの辺かなっていうところに印をつけます。そしたら、この最初の印と次の印の間の目の数が同じであればいいので数えます。ちょっと1個ずれてたのでこちらを戻します。
そうしたらここから、反対側も同じように印をつけます。でこの、今印をつけたこのピンクとピンクの間に、土台を編んでいきたいと思います。先ほど切った糸の続きのところを使います。でまず印をつけたところに針を刺して糸を手前に出します。で糸をかけて1回引き締めて、ここから立ち上がりの鎖を1目編んで同じところで細編みをします。で次の印まで細編みで進みます。この糸端は一緒に編みくるんでしまいます。そしてピンクの印まで来たので、ここで細編みを編んだら、この糸をカットします。10センチぐらい残して。そしてこれを引き抜いて、この糸端は裏側で編み地をくぐらせて処理しちゃいます。糸をつけて、まず最初のこのかかっているのに通してから、この編み地の間にとじ針を通して、こんな感じで、これをギリギリのところでカットします。これで1段編めました。で、この土台を、端っこを1つずつ、1目ずつ減らしながら3段編みます。で、2段目を編んでみたいと思います。と、今度は、先ほどの段ではこれが最初の細編みなので、ここを飛ばして2目目の細編みからスタートします。糸をかけて、で立ち上がりの鎖を1目編んでから同じところに
細編み。そしてこのまま糸端を編みくるみながら細編みで進みます。2段目は、先ほど1段目で編んだ最後の細編みはこれです。これなのでその1個手前のここまで細編みをします。そしてまた10センチぐらい残して糸を切って引き抜いてここを処理します。最初の2段は同じです。で3段目はですね、土台を編んでからさらに、持ち手の芯というか持ち手の分のですね細編みをするための作り目をこのまま作ろうと思っていますので、ちょっと編み方が変わります。じゃあ3段目を編みます。1、2段目と同じように一番最初の目の次2個目の細編みの頭を拾にかぎ針を入れて糸をかけて、で立ち上がりの鎖を1目編んでから糸をつけたところで細編みをします。でこのまま糸端を編みくるみながら細編みで進みます。この段も、最後の目じゃなくてその1個手前まで細編みをします。ここが最後の目、ここが最後のさっきの段の最後の目なので3段目はここで終わりです。そしてさっきだったらここで糸を切ってたんですが、ここに鎖をこう作っといて後でぐるぐる編む時の土台を作りたい、作り目を作りたいので、ここから鎖編みをしたいんですけど、ここからやっちゃうとこの端っこから出たことになっちゃうので、ここから鎖目が出るようにしたいんです。であんまり糸処理を何度もするのが好きじゃないので、今回はこのまま針を1個前の細編みの頭に入れてここで引き抜き編みをします。
そしてここから鎖編みを編んでいきます。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、23、24、25、もうちょっとかな、26、27、28、29、30、30目ぐらいですかね。これ反対側でも同じ目数にしないといけないので、何目作ったかは必ず覚えておいてください。で、30目作ったら、今度はこの、端から2つ目の細編みに引き抜き編みをします。これで糸を切ります。で、こっちはもう完全に引き抜いちゃいます。これで片っぽ完成です。そしたらこの状態を反対側でも同じように、土台を1段目2段目を糸切りながら編んで、3段目を編んで1つ引き抜き編みで戻ってから鎖編みを30目で、最初から一番最初じゃなくって2番目の細編みの頭に引き抜いてくっつけておくっていうのを同じように編みます。両方ともこんな感じで鎖がつきました。こっち側から鎖をつけてこっちに入れると、こういう状態で裏が上に来てる状態なんですけど、こうすることで、裏山を拾って、端っこにこの鎖が出るような感じで編めるので、こちらで編むと結構綺麗に仕上げることができるので、私はこんな風にして編んでいます。では続きを、この持ち手の部分を本体と一緒に編んでいこうと思います。もう印は必要ないので、ここの段階で全て外します。そしたらどこから編み始めるかということなんですけど、サイドを編んだ時に糸を切ってそのまま、特に処理とかしないで置いといたところがここです。サイドの部分です。ここから続きを編んでいきます。今これ引き抜き編みした状態で終わっているので、立ち上がりの鎖を一目編んでから細編みで編んでいきます。ですぐに糸足りなくなるので、ちょっと一つ目でも変えた方がいいかもしれないですね。すぐに糸がなくなってしまうので、タイミングはこの糸を引き出して引き抜く手前の段階で新しい糸に変えます。そして糸端を編みくるみながら次の目を編んでいきます。ある程度編みくるんだら邪魔なので切っちゃいます。これで続きを編んでいきます。
土台のところまで来ました。そうしたら土台の、1段目の1目めはこれです。で、これが土台のついてない最後の目なので、ここでまず細編み、そしたら次土台の1目めの頭の細編みを拾って細編み、次土台目2段目、土台の2段目の最初の細編みの頭を拾って細編み、で3段目の最初の細編みの頭を拾って細編み、そしてこの鎖をつけたところなんですけど、鎖の裏山を拾う、で糸端を編みくるみながら細編み、また隣の鎖の裏山だけを拾う、くるみ忘れちゃったのがあったので一回戻りますね。編みくるまなきゃいけないのはこの2本で、鎖の最初の目がこれかな、ここを拾って、これを編みくるみながら糸を出して細編み、次の鎖の裏山がこれです、ここで細編み、次はこれ、こうやって鎖の裏山を拾って細編みしていきます。鎖の裏山を拾うと、こう割と緩みにくいので、私はだいたい鎖から目を拾うとき裏山をすくって編んでいます。でさらに裏山を拾うことで、こっち側もこうやって細編みが、鎖編みがつながってるような見た目になるので、割と綺麗に仕上げることができるかと思います。もし編みくるむとちょっとこう目がよく分かんなくなっちゃうとかあったら、後で糸処理すれば別にいいので、編みくるまなくってもいいです。こんな感じで編んでいきます。ちょっともう邪魔なので端っこ切っちゃいます。
これで、最後の鎖の裏山がこれです。ここを拾って細編みをしたら、ここですね、1回引き抜き編みをしたこの頭を拾って細編み、次の段の最後の細編みの頭を拾って細編み、次の段の細編みの頭を拾って細編み、そしたら、土台のついてないここを拾って細編みします。こんな感じ。これを反対側も同じように、一周になるまで編みます。持ち手を1段編みながら1周編んできました。ここからは、もう2段編みます。土台を作った、数と同じだけ持ち手も編むような形にすると、出来上がった時のこことここの高さが同じになるので、あと2段、増し目とか減らし目なしで、細編みで編んでいきます。で、今回は先ほど、鎖で作った持ち手の部分に1段細編みをしているので、そこの部分はその細編みの頭を拾いながら、普通に1目に対して1回ずつ細編みを編んでいくだけで大丈夫です。まあ、ここから持ち手を編んでいくんですけど、このまま見えてる細編みの頭をすべて拾って持ち手を編んでいきます。こんな感じですね。こんな感じで、もう2段編んで完成になります。特に持ち手の部分、何かこう特別気をつけることとかはなくって、ただ一目に対して1回ずつ細編みを編むだけなんですけど、まあないとは思いますけど、こっち側を拾わないようにぐらいですかね。こっち側も同じで、土台のところとか持ち手のところとかは特に何も気にしなくても大丈夫です。見えている細編みの頭を全
すべて拾って1回ずつ細編みをするだけです。こんな感じですね。これをもう1段編みます。3段持ち手を含めて編んできました。これで編み上がりにしようと思います。一番最初の細編みの頭に引き抜きます。ここで糸を切って引き抜いて、最後なのでチェーンつなぎをしたいと思います。引き抜いたところの隣の鎖のところで糸を通して、で今この糸が出ているここのところに針を戻します。これであとは裏側で、糸をくぐらせて糸処理をしたら完成です。正方形の底のバッグは内布もすごく簡単に作れるので、このあと内布作りも動画を作ってみようかなと思っています。この持ち手の作り方はちょっと糸を何度も切らないといけないんですけど、綺麗な形にできるので、もう少し私も改良しようしたいところもあるんですが、こんな感じでできます。で正方形の底だと底がすごく大きいので、かなり容量もたっぷり入るようなバッグになります。よかったら編んでみてください。ありがとうございました。